クマのぬいぐるみの具合が悪いので動物病院へ連れて行くことにした。間違っているけど仕方ないのだ。私は動物が好きなのだけれど、私が住んでいる団地では規則により犬猫を飼ってはいけないのである。それで犬猫のぬいぐるみを探したけれど、なかなかいい犬猫のぬいぐるみがなくて、気に入ったのは結局クマのぬいぐるみ。すぐに買ってしまってもう嬉しくて、いつも寝るときに抱きしめて寝ている。なぜか抱いていると安心して眠れるのだ。ところが最近、このクマのぬいぐるみが一緒に寝るのを拒否するようになった。きっと精神的な病気に違いない。とすれば、仮に動物ではないとしてもおもちゃ病院では治らないだろう。つまり、まあそういうわけなのだ。動物病院を訪れるのは初めてだった。しばらく私たちは待合室で待たされた。意外にも本物の動物の患者は少なくて、杖をついた老犬が一匹いるだけだった。狐によく似た顔の人間の患者もいた。ぬいぐるみの患者も多かった。ライオン、ワニ、キリン、それに毛虫。彼らに付き添いはいないようだ。高そうな陶器の犬までお座りしていた。私は内心ほっとした。笑われたらどうしようか心配だったのだ。驚いたことに、ナースは羊だった。キャップというのか髪飾りというのか、あのナースのマークを頭に乗せている。白衣は着ていないが、羊毛は白っぽい。さらに驚いたことに、医者は牛だった。それらしい白衣を首のあたりに巻きつけ、聴診器を鼻の穴からぶら下げている。よだれをだらだら垂らしながら、しきりに尻尾を振って肺を追い払う。どうしたのかね。よかった、人の言葉を話せる牛で。さすが医者だわと私は感心した。クマちゃん、先生にお話ししなさい。私はクマのぬいぐるみの頭を撫でてやる。怖くないわよ、草食だからね。それでもなかなか話し出そうとしない。ぬいぐるみのくせに人見知りするのだ。クマちゃん、どうしたの。別に、話すことなんかないよ。困ってしまう。反抗期かもしれない。仕方ないので私が病状を説明した。口にするのが恥ずかしいようなことも正直に話さなければいけなかった。そういう意味では相手が牛でよかった。なるほど。牛の医者は大きくうなずいた。なんて偉そうなんだろうと私は思った。つまりこれは倦怠期ですな。まさか。私は信じられなかった。牛の医者はますます偉そうに首を振る。他の可能性は考えられませんな。突然目の前が真っ暗になった。暴れないでください、落ち着いて。それは羊のナースの声だった。背後にこっそり立っていた羊のナースが私の頭に何かをかぶせたのだ。さらにあれこれ理不尽な指示をする。ようやく目の前が明るくなった。羊のナースが手鏡を差し出す。パンダの着ぐるみです。手鏡に映る私はパンダの姿であった。つまり私は羊のナースの前足でパンダのぬいぐるみのようなものを乱暴に着せられたのだ。どうですか。牛の医者が真面目な顔で質問をする。どうですかと言われても。なかなか似合うよ。その明るい声は
クマのぬいぐるみだった。そう？うん、かわいいよ。私は嬉しくなってしまった。なんだ、こんなに簡単なことだったんだ。でも、なに？頭をかくクマのぬいぐるみ。僕、パンダよりウサギがいいな。